こまでです。カードで鎌倉駅の自動改札を入出場された場合は、出場時に IC 入場サービス、タッチでไม่มีเช้าいや。幅ないってどういう意味？いいっていうGaman? So, weil jetzt sind wir